クライトを使っていただいて、マックライトですいつから使われてるんですか？これ去年からです。去年。去年の夏ぐらいに買って、はいはいはい。これで使い始めて、軽くてコンパクトになるし、めちゃくちゃ気に入って使ってます。第一軍で、一軍。はい、一軍でありがとうございます。使ってます。マックライト引かれたのはコンパクト、重い。そうです。コンパクトと、あと軽量のとこに引かれた。そうですね。ありがとうございます。でもこれでも料理はされます？料理しますね。何作ります？結構まあ煮込み系だったり、はい、まあフライパン乗せて焼いたりっていう、そういうまあ何でも使えます。